皆さんこんにちは、市川由紀乃です。10月5日に発売いたしました新曲桟橋しぐれ、前作女の塩路、たくさんの演歌歌謡曲ファンの皆様に可愛がっていただきましてありがとうございます。その女の塩路に続きまして今回の新曲桟橋しぐれも舞台は港になっております。前回はあの日あの時あの人とこうしていたらという女性の後悔の思いが描かれていた作品でしたけれども、桟橋しぐれは愛する人との別れ、その人から身を引く女性の未練心が描かれています。実はこの歌今から11年前に出来上がっておりました。11年間じっくりと熟成されていた作品です。今、この年月が流れまして皆さんにお届けできる喜びを市川由紀乃、強く幸せをかみしめております。ぜひ皆様に応援していただけるようにこれからもっともっと頑張ってまいります。この作品私にとってのこれからの勝負の作品だと思っております。ぜひ市川由紀乃そして新曲桟橋しぐれ応援よろしくお願いいたします。